父ちゃんの前で話すわ。あ、ホットピーがアイスコーヒー用にホットピーが亀八寿司美味しいです。ちょっと香り付けになお吸い物にちょっと入れて。
通の白米なくこっちの方はな、もうシャリもご飯も一緒一緒。俺は素人やったら、まあ、1年ぐらい練習せんと難しいわな、仕事さん。もう今、魚屋さんがやってくれんかったね。確かに。はい、3枚よろしい。まな板をこするみたいな感じね。はい。醤油職人だ。それにも見慣れとるけどな。
少ないスパンドラだけでちょっと向けるからこっちをちょっと外しておくな。ちょっと、こっち、こっちを外しておく。こっちの方がこっちの方が。あとずるっと軽く。きれいに取れて。きれいに取れて。これご飯をこうしてこしてしまってくれ。ちょっとご飯を隠すようにどれでもいいから。はい。2匹ぐらいくっついてる。はい。もしもし、亀八寿司です。切れました。はいはい、切れました。そうなのね。茶碗蒸し12分でかけてます。
やろう。はい、はい、確かに暑い。それを溶かしながら召し上がりいただけます。これも百年フードという文化省 の、 あの選ばれました最近の郷土料理で、はい、こう絡むように多分なってるので、うん、あえてこうゆでうどんというかちょっと、はい、あの固いその生麺のうどんとかじゃなくて、全部に振り分けていい？一人減ったんよ、ゆうけね。5になった。あ、そしたら、はい、はい、終わった。絡めながら食べていただくんですけど、栄養満点ですね。ヘルシーだし、あえていきます。このカボスの香りがすごく良くて、はい、
か美味しかった。あ、ホット。ひなさんがアイスコーヒー用にホットとかし。美味しいですか？カメハチ寿司美味しいです。今、YouTuber 教えますね。どうぞ。ありがとう。仕事してるから。ありがとう。それもカボスサイダー。大分のカボス。もともとがね、父が築き上げていたものがあったので、建物とか、まあ、スタッフだったりとか、技とか。私にとっては父ちゃんの味が大好きだったんですね。本当はなんか少し畳もうかなとかなんとか言ってたんで、それを終わらせるのも嫌だし、またもう一度頑張りたいなって思ってね、最初は手探りやってたんですけど、なんかこう寿司は握れんし、もう接客も得意っていうわけでもなく、ずっと専業主婦に10年してたりして、知らんからこそ走れるんかなと思って、あんまり周りの人に自分のやりたいことをやらせてもらえば、多分反対したいんでしょうけど、ランチを始めた時もうーんって感じやったし、満足だけじゃなくて、自分たちからそういうもの、商品の強みを持っています。最近の海の幸、山の幸、父が老体っていうのと75、あとおじが70ちょっとなので、まあ、次の世代をっていうふうに考えています。新しいカフェとか始めて、それもまた良かったので、まだまだ果てしない夢は続きます。私にとって、なんだろう、
現状維持です。あのもう終わりだと思ってるんですよ、衰退っていうかな。なので私はやっぱりこう少しでも上に上にねと思って、すいませんでも父ちゃんの前でも一緒に頑張ります、はい、長生きしてもらえるか。もうこれ以上忙しくなってあ、ありがとうございます。ありがとうございます。